始められたんですか？そうですね、私は大学に入ってから弓道を始めました。高校時代ははい、何かスポーツはやられてたんですか？で高校では特にスポーツはやっていなくて、軽音の方に入ってました。その時の担当楽器は？ベースやってました。関大の、弓道部は割と初心者で始める子が多くて、私もそのうちの一人です。これから本日のメンバー練習を始めます。お願いします。15分前です。初心者を育成する環境がすべきだと思っていて、新人監督という制度であったり、上階生が下階生を個別について指導していくっていうような、初心者でも挑戦できて成長できるような環境っていうところで入部者を増えたのかなと思います。厳しくて耐えれる人だけが残っていくみたいなのではなくて、弓道というものに関心がある人は全員で楽しく、時に厳しく勝ちを目指して全員で頑張っていこうというようなチームにしていこうというふうになりました。それだけの人数を抱えながら大会でも成績を出すというのはなかなか大変じゃないかなと思うんですけど、そのあたりはどうでしたか？そうですね、人数が多い分練習できる時間が限られてしまったりっていうところはあるんですけども、練習形態の工夫であったりして、3班に分けて長期休暇とかは A 班 B 班 C 班というふうに9時から9時まで道場は空いているので、その時間を有効に活用して効率的に全員が練習できるような環境を作っていって、人数が不利にならない。アリーナとかでは応援が100人もいるとすごく声も大きくなって、もう会場が揺れるぐらいの声も出せるので、そういった大人数の強みを生かしていこうという考えです。具体的な種目でいうと？自分が専門にしていたのは 5000m とかそういう長い系の距離で、そういう持久力とかも活かせるかなとか思って弓道部の方に入部しました。あと自分が個人的に人の射を見るのがすごく好きで、ずっと射を見てる観察力じゃないですけど、そういうのを自分に落とし込むことができたから、ちょっと的中につながったのかなっていうふうに感じてます。参考になった方って、もし大丈夫であれば個人名？そうですね、個人名とかはちょっとないんですけど、やはり試合をする大学が関西の一部校が多いんですけど、そこの大前だったりとか落ちっていうやっぱりプレッシャーのかかるポジションで弾いている人はやはり整った射技をしているので、そういうのを参考にしていました。メンバーに張り出したのは2回生の秋頃からで、本当に2回生の夏休みの終わり頃から少しずつ当たり出したかなという感じです。小林優太さん対中。うちの部では担当の先輩っていうのがつくんですけど、自分の担当の先輩にひたすら弓道の射技をずっと見てもらったりだったりとか、
3回生の終わりぐらいに、コーチにいただいたアドバイスが自分にはまって、そこから的中が、伸びていったという感じです。引いてる際に体がどうしてもこう反ってしまうことがあったので、そこを反らないようにしっかり、足の親指の付け根に体重を乗っけて、で重心を少し前気味にするというのが自分には一番あったポイントかなと思います。正直言うとここまでいろんな大会で入賞できたりとか活躍できるとは思ってなかったんですけども、やっぱり3回生のうちから試合に出させていただいていたので、その経験だけは無駄にしないようにとは常に思ってました。目標はやはり優勝ではあったんですけど、いわゆる A チームという部の中で一番強いチームに入って実際戦うのが初めてのことだったので、僕の場合はちょっと予選の方が2中だったのでちょっと不安は感じてはいたんですけど、その時できることを精一杯やったつもりかなと思います。この人たちなら絶対に大丈夫だっていう、選手を選んだので、自信持って引いてこいというふうに伝えたかなと思います。菅野が自信を持って選んだメンバーだから後悔なく引き切ってくれたらもうそれで大丈夫やからっていうのを言われてて、もう信頼しきっているからっていうのを言われてちょっとホッとしたなっていうのはあります。
ずっと14ペースが、作れてて、やっぱ3タッチ目から、それが崩れていってるから、やっぱそこもったいなかったし、今日は絶対出せたはずやから、タッチで数字出してるのは全員みんなでやってるわけやから、気づいた人が、しっかり言って、全員で意識して、もっと高いレベルの練習をしていきましょう。じゃあ、はい、ありがとうございます。何かあるか。はい。でこれで本日のメンバー練習終わります。ありがとうございました。ありがとうございました。